皆さんこんにちは。僕は今 JR 西明石駅に来ております。今から新幹線の自由席に乗って新大阪駅へ行くんですが、今回はただの自由席ではありません。山陽新幹線では数本しか走らない超豪華な自由席に乗車していきます。かといって今回乗車するのはこちら光レールスターの4列シートではありません。それよりも豪華な座席が今回乗車する新幹線では備えられています。というわけで奥側から進入してまいりました。こちらが今回乗車する豪華すぎる自由席を持った新幹線、西明石6時41分発のこだま835新大阪行きです。利用車両はこちら山陽新幹線のこだま号で見慣れた700系レールスターや500系ではありません。普段主に九州新幹線直通列車として使われている700系7000番台がやってきました。実は早朝深夜にこの九州直通用の N700 系を使ったこだま号が数本運転されているんです。というわけでドアが開き、早速乗車していきます。すでにお気づきの方も多いと思いますが、今回乗車する自由席は普段みずほ号や桜号では指定席として運転されている4列掛けの座席です。この豪華4列シートが数本のこだま運用で自由席として開放されているのです。というわけで座席を適当に選びます。いやこれ見た目からも非常にごつい座席ですよね。いつもの N700 系の自由席とは重厚感がまるで違います。列車は8時41分西明石駅を出発。終点の新大阪まではだいたい20分くらいの短い乗車となります。まあ短い乗車ですけどね、この新幹線の豪華な自由席全力で楽しんでいきましょう。それではまず座席を見ていきましょう。やはり4列シート、先ほども言った通りかなりごつい大きい座席です。また肘掛けもかなり大きい。通常の5列席の自由席だと肘掛けってどちらか一方の人しか使えないと、そういう感じの太さなんですが、こちらの肘掛けなら両方の人の腕も収まるでしょう。おそらく先端の丸い部分は飲み物を置く場所だと思います。そしてテーブルは基本的に L700 系通常のものと一緒だと思うんですが、天板には木目調があしらわれています。先ほどの肘掛けにも木目調はあったんですが、お察しの方もいるかとは思いますが、この新幹線が水戸岡英二先生のデザインだからですね。この座席4プラス4とグリーン車と同じ配列ではありますが、もちろん普通車なのでフットレストやレッグレストなどの設備はなく、また床もカーペット張りにはなっていません。まあそんなもの必要ないですけどね。リクライニングもいつもの普通車と同じくらいの角度で倒れます。またこの座席リクライニングすると座面がチルトする、リクライニングした時にお尻の方が沈む、そんな機構を持っていました。座席をイジイジしていると列車は間もなく新神戸駅に到着です。西明石から新神戸までわずか10分くらいで着くんですね。本当に新幹線早いです。新神戸を出ると列車は長い長い六甲トンネルに入っていきます。ということでデッキにやってきました。デッキも木目調を基調とした非常に高級感のあるデザイン。これをグリーン車のデッキですと言っても信じる人は多いと思います。ではまずなんでこの N700 系7000番台、そして九州が持つ8000番台がこのような豪華な4列シートを備えているのでしょうか。それはこの車両がもともと700系光レールスターの後継車両として開発されたからです。九州新幹線に直通するみずほ号、桜号はこちら光レールスターで運転される博多行き光号を置き換える形で運転本数を増やしてきました。700系レールスターは超快適空間を売りにした車両でしたので、4列掛けの豪華座席サルーンシートを装備していました。その後継としてこちら N700 系7000番台8000番台が開発されたということで、こちらの車両にも豪華な座席がついているということに納得です。それでは光レールスターから今乗っている N700 系7000番台8000番台で進化したポイントはどこでしょうか。それはもちろんこちらです。今では当たり前だったこのコンセント、700系レールスターの時代には最前列か最後尾の座席しかこちらのコンセントを装備されていませんでした。しかしこの N700 系7000番台8000番台は前列最後列の他にも全ての窓側の座席にコンセントがついています。
またレールスターの後継ということで、こちらレールスターにもあったドリンクホルダーも装備されています。このドリンクホルダーは意外と便利でしたね。列車は先ほど六甲トンネルを出て新大阪まではあとちょっとラストスパートです。この小玉号の超豪華な自由席、わずか20分の乗車でしたが非常に快適に過ごすことができました。では果たしてこの車両の自由席運用がこの新幹線の中で一番豪華な自由席と言えるかといえば、決してそうとも言い切れません。こちら同じく山陽新幹線を走る500系の座席には、かつてグリーン車として使われていた座席をそのまま転用した、そんな車両もあるんですね。その元グリーン車の車両も山陽新幹線内で自由席として開放される運用が時々存在します。500系の豪華座席の方は元グリーン車ということで、こちらの方が豪華自由席と言えるかもしれません。でもこの山陽新幹線がおそらく日本で一番自由席が豪華な新幹線だと思われます。レールスターの4列座席も開放されていますからね。というわけで神崎川を渡り、列車は大阪府に入ります。この座席と離れるのが少し名残惜しいです。というわけで列車は終点の新大阪駅に到着です。この貴重な小玉号の旅、20分と短い間でしたが本当に快適に過ごせました。山陽新幹線の小玉号というのはもともと光として多く走っていたレールスターやのぞみで300キロ運転をしていた500系など第一線を退いた車両たちが多く担当する種別なので、こちらの N700 系7000番台もそのうち多分10年もすればこの小玉運用が当たり前になるかもしれません。というわけで今回は超豪華な自由席を備える N700 系7000番台の山陽新幹線小玉運用に乗ってきました。今回の動画いかがでしたでしょうか。皆さんも機会があればこちらの運用ぜひ乗ってみてください。そして九州新幹線のつばめ号でもこの豪華座席が自由席で開放されることがあるみたいです。というわけで今回の動画のご視聴誠にありがとうございました。高評価とチャンネル登録していただければ幸いです。というわけで皆さんありがとうございました。